今日から使える簡単血糖データ、血糖データ備忘録。今回は札幌ダート 1700m の血糖傾向分析をお届けいたします。ダート 1700m は札幌競馬場開催の中でもレースが行われる回数の多いコース設定ですので、夏競馬攻略の鍵を握るコースといっても過言ではないと思います。ぜひこの機会に札幌ダート 1700m の血糖傾向を一緒に勉強していければと思います。今回もいつも通り札幌ダート 1700m を得意としているシュボバ、またその3区が高い高走率をマークする買い時ポイントを掘り下げてご紹介していきます。ぜひ最後までご視聴のほどよろしくお願いいたします。なお今回ご紹介のデータはすべて2017年から2021年、直近約5年間分のデータをもとにした分析となっております。2017年以降、2022年の夏の札幌開催が始まる前までの集積データとなります。あらかじめご了承ください。ではまずはじめに見ていただいておりますのは、札幌ダート 1700m の3区勝利数順に並べたシュボバランキングです。ここでちょっと目立つのが、ハーツクライ3区だとかディープインパクト3区といった、一見芝向きのシュボバが好成績かなといった感じですね。3区の勝利数ではヘニーヒューズ3区も、かなり優秀ですし、アイルハブアナザー3区あたりも、勝率が 10% を超えていて、副勝率も 25% を超えていて、回収率も優秀といったところになっています。はい、それではここからは、各種ボバさまざまな方面からデータを掘り下げてみて、その3区が高い高走率をマークする買い時ポイントを掘り下げてご紹介していきます。はい、それではまずこのコース高い高走率をマークしているハーツクライ3区について掘り下げていきます。ハーツクライ3区の、ダート 1700m 戦におけるコース別の成績比較をご覧いただいております。同じダート 1700m 戦でも、競馬場によってかなり、得意不得意が分かれるのかなといった感じですね。特に今回、特集をしている札幌ダート 1700m がかなり、高い高走率をマークしています。他のコースの他の競馬場のダート 1700m で、奔走しているからといって、この札幌競馬場札幌ダート 1700m でまた奔走するかといえばそうではなくて、かなり高い確率でパフォーマンスアップが期待できそうなデータとなっています。はい、続いてはハーツクライ3区についてもう少し掘り下げていきます。ハーツクライ3区の札幌ダート 1700m における前走距離別の成績をご覧いただいております。距離短縮でこのコースに臨んでくる際はちょっと成績が低調気味なんですが、前走も同距離、今回距離延長となる場合に限ると高い高走率をマークしていますね。前走同じ 1700m 使われている場合、勝率が 22.2%、 連帯率 37%、 副勝率 44% とかなり高い確率で馬券になる、かなり高い確率で勝つようなデータとなっています。距離延長で臨んでくる際、勝率はちょっと落ちるんですけども、連帯率 40% 近い状況となっていますので、かなり有力視ができるようなデータとなっています。それに比べて、今回距離短縮で臨んでくる場合については、勝率は 10% を超えているんですけども、連帯率副勝率については前走同距離、今回距離延長となる場合と比較するとかなり低調気味ですので、距離短縮時以外を狙うことで高い確率で馬券になるのかなというデータになっています。はい、続きましてはこのコースの3区勝利数順のシュボバランキングで上位にランクインをしていましたヘニーヒューズ3区の好走傾向について掘り下げていきます。ヘニーヒューズ3区の性別ごとの成績比較と、馬体重別の成績を合わせてご覧いただいております。まずは性別の方ですね。牝馬の方はちょっとこのコース成績が全く振るわない状況ですが、牡馬1000馬に限ると、勝率も 20% 近い状況ですし、連帯率も 35.3%、 副勝率も 41.2% と、牡馬1000馬に限ればかなり高い高走率をマークしています。馬体重別の成績で見ると479キロ以下の馬に関してはちょっと成績が低調気味です。その代わりですね、480キロ以上の3区に限るとここは打って変わってですね、勝率が 20%、 連帯率 31.4%、 副勝率 45.7% と高い成績をマークしています。性別ごとでは牝馬よりも牡馬1000馬、馬体重別で見ると480キロ以上の大型の3区について限定して馬券を買うことでかなり信頼できそうなデータとなっています。
はい、それではその2つのデータを掛け合わせてみました。札幌ダート 1700m における馬体重が 480kg 以上ある、ボバ1000馬のヘニー・ヒューズ産駒のデータです。見ていただいてます通り衝撃的な高走率を記録する傾向にあるようです。ボバ1000馬のヘニー・ヒューズ産駒ですね、馬体重が 480kg 以上ある、ボバ1000馬のヘニー・ヒューズ産駒についてはこのコースかなり要注意が必要です。はい、続いては冒頭の産駒勝利数順の種牡馬ランキングではランク外だったものの、産駒が好成績を収めている種牡馬についてピックアップをしてみました。今回は1頭ですね、マジェスティックウォリアーですね、マジェスティックウォリアー産駒、なんと驚異の副勝率 51.6% をマークしています。マジェスティックウォリアー産駒、産駒自体がかなり少ないので、このデータが使える場面は少ないのかもしれませんが、札幌競馬場のダート 1700m でマジェスティックウォリアー産駒を見つけたら無条件に要注意が必要かなというデータになっています。マジェスティックウォリアー産駒の、構想の要因としてはですね、札幌競馬場はかなりコーナーが緩い、競馬場になっていますので、他の競馬場よりもそのコーナリング性能が問われにくいコースであることがこのマジェスティックウォリアー産駒、活躍の要因かなと思っています。その活躍の要因、予測をですね裏付けるデータを一つ出させていただきます。はい、こちらはですねマジェスティックウォリアー産駒の、ローカル競馬場のダート中距離のコース別の成績をご覧いただいております。小倉、札幌、福島、函館、新潟、中京と、ダート中距離の、コースの成績を出させていただいてるんですけども、明らかに札幌競馬場が、最も成績が良いコースとなっていますね。もう副勝率 51.6% というのはちょっと強烈な数字なんですけども、例えば福島なんかは連帯率 10% 副勝率 13.3% と、かなり苦手としているデータになっていますので、ローカル競馬場の中でもこの札幌競馬場はかなりマジェスティックウォリアー産駒が走りやすいコースとなっていますので、ローカルを転戦してきてこの札幌競馬場に、流れ着くようなマジェスティックウォリアー産駒、これから多数いるとは思うんですけども、他の競馬場で奔走しているからといってここでも続けて奔走するとは限らないというデータになっていますので、マジェスティックウォリアー産駒、この札幌ダート 1700m では要注意が必要です。はい、続いては両馬場以外の時、やや重馬場、不良馬場の際に産駒が好成績をマークする種馬場をピックアップしてみました。ネオユニバース産駒、名勝ボーラー産駒、シニスターミニスター産駒ですね。見ていただいてます通りこの3頭の種馬場の産駒については、両馬場以外の湿ったダート、足抜きの良い馬場で、かなり好成績となっています。ネオユニバース産駒、名勝ボーラー産駒、出走数自体がちょっと少ないんですけども、かなり高い勝率、連帯率、副勝率をマークしています。シニスターミニスター産駒についてはちょっと勝率は、低い状況なんですけども、副勝率が 40% オーバーですし、副勝回収率も281% となっていますので、両馬場以外の湿ったダートではこの3頭の種牡馬の産駒について要注意が必要です。はい、以上札幌ダート 1700m の血統傾向分析2022年夏最新版をお届けさせていただきました。いつも通りちょっとマニアックなデータになってしまうので、使える場面が少ないデータにはなってしまうかと思うんですが、その分該当する産駒を見つけた際にはかなり美味しい馬券に直結するデータかなと思いますので、ぜひ参考にしてみてご活用いただければと思います。はい、以上札幌ダート 1700m の血統傾向分析2022年夏最新版をお届けさせていただきました。ぜひ札幌競馬場の、競馬予想の際にご活用いただければと思います。なお今回ご紹介のデータはすべてブログの方に貼り付けてあります。ぜひそちらもご確認いただければと思いますし、ブログ限定掲載データも一つご用意しておりますので、ぜひ気になる方は概要欄のリンクの方からブログの方もご確認いただければと思います。血統データ備忘録 YouTube チャンネル、今日から使える簡単血統データを今後とも継続的に発信してまいります。チャンネル登録がお済みでない方はぜひチャンネル登録していただきまして、また次回の動画でお会いできればと思います。はい、それでは最後までご視聴いただきましてありがとうございました。次回の動画でまたお会いしましょう。